クリスタルについて聞きたいことがあるんだが。あんたも聞いたのか？何をだ？横流しの話さ。近頃急に配給が減っちまっただろ。あれはクリスタルが横流しされてるせいじゃないかって噂になってるんだよ。ただ調べようにも流れが追えないらしくてな。一体誰がどこへ流してるんだか。少しいいか。なんだい。この町には初めて来たが、よそと違って景気がいいな。何か理由でも？ああ、ここはドレイクファングの最寄りの町でね、マザークリスタルの警備やクリスタルの出荷で軍の人たちも出入りしてて、よく金を落としてくれるんだ。特にフーゴ様のところの兵隊は太っ腹で助かってるよ。そうだったのか。ありがとう。忙しいところ邪魔をしたな。天にも昇るいい香り。もっちもちのパン。ほんと、ウト客。なに、あなたもフーゴ様の兵隊さん？いや、違うか。だったら予想を当たって、私あの人たちしかお客に取らないの。何か取り決めでもあるのか？そんなの気前がいいからに決まってるじゃない。特に最近は金回りが良くて派手に遊んでくれるし、あんな太客逃がすバカいないわよ。ほらもうあっち行って。さて、聞き込みはこんなところだ。一度おじさんと話したいが、どこに行ったかな。さっきの酒場に戻ってみるか。さあ、最高最高級。酒場は閉じてんのかよ。あんた、うちで暴れてった客じゃない。今度は何の用？これ以上の面倒はやめてよね。連れを探してるだけだ。見かけなかったか？ああ、あのお金持ちのおじさんならさっきそこの階段上がっていったけど。そうか、ありがとう。結構稼いでんだぜ。あれは？手付金だが、これでどうかね。おい、そりゃ黒真珠じゃないか。この程度で驚かんでくれ。わしと取引するならそちらの言い値を出そう。わかった。旦那を歓迎しよう。取引場所は。おじさんは何を？おじさん、今のは？ああ、撒いた餌に獲物がかかった。お前と別れた後、そこらの商人に片っ端からクリスタルを売ってくれと持ちかけてな。当然クリスタルの売買は禁止されておる。ドイツにも当たり前に断られたが、それを見ていた今の兵士が声をかけてきたのだ。金さえ払えば純度の高いクリスタルを用立ててくれるらしい。それで黒真珠。なんだ、見ておったか。
たかが50万ギル、賄賂にしては安いものよ。おかげでたちまち取引に招待されたわ。してお前の方は何かつかめたか。近頃クリスタルの配給が減り、その裏には横流しの噂があるようです。一方でフーゴの士兵たちの金回りが良くなったという話も。おじさんに取引を持ちかけた兵士を見るに、奴らが横流しで利益を得ているのかもしれません。どうやら当たりを引いたようだな。おじさん、取引場所へ向かいましょう。ルボルが言っていたのはおそらくこの件だ。おお、殿、任せておけ、クライブ。待っておれ、小僧め。ロザリア七家族をなめたこと、後悔させてやるぞ。取引場所は南ベルクロイ砂漠の一角、人目につかないところだ。都合が悪ければ相手を始末できるか。クライブ、洗うことになったら加勢を頼むぞ。もちろんです。結構稼いでんだぜ。一休み。ウーコの手下でもめえ、金に泣かせてでかくさし。イサールの野菜が千ギルだの。上等の品だよ。壺に皿。ウーゴ様の兵隊さん、じっくり焼かせたら。お城の人にも売れててね。
それじゃ行ってくる。よく来てくれた、旦那。早速だが、手持ちはいかほどで？金貨と宝石がいくらか。必要なら中を改めろ。こりゃ、500万ギルはくだらないぞ。いいねを出すと言っただろ。さっさとクリスタルを見せてもらえんかね。こっちに、たんまりと用意してある。確かに純度の高いクリスタルだな。しかしクリスタルの売買は足がつくと厄介だ。そのあたりの保証はあるのかね。ああ、それは問題ない。これはもうダルメキアのクリスタルじゃないからな。あちらさんのものだ。売りさばくのは我々だ、御仁。心配せずとも足はつかん。クリスタルは責任を持って指定された港まで輸送しよう。あなたはただ金を払うだけでいい。なるほど。ウォールド王国とは。もともとドレイクファングで取れたクリスタルの一部は同盟国であるウォールードに輸出されてる。俺たちはそいつをちょいとばかり多くしただけ。たまたまここで取引が行われただけで、他国のクリスタルのことまでは調べようがないってわけさ。そういうことらしい。聞いておったか。はい、すべてつつがなく。何のまねだ旦那。クソ、下手を打ったか。こいつらただの客じゃないぞ。おい、さっさと奴らを殺せ。まだ来るか、気をつけて。任せておけ。片付いたか。こやつらしっかりと騙されておったな。わしの悪党ぶりも板についたということか。お尋ね者のくせによくも躊躇なく兵士を叩きのめせるもんだ。まあこんな場所なら騒ぎにもならないか。お前いつから見ていた。じいさんの名演技あたりからね。しかし金に物を言わせて奴らの懐に飛び込むだなんて、下々の者には思いもつかない方法だよ。ダリミル宿場で配給されるはずのクリスタルが、フーゴの私兵どもからウォールードに横流しされていた。これがこの町の厄介事だったんだな。
その通り。さすがに他国の兵士が相手となると一回の民草には手が出せなくてさ。だけどこれで町のみんなのクリスタルが戻ってくる。一旦町へ帰ろう。このクリスタルを運び出す段取りをつけねえと。そういや、まだあんたの名前を聞いてなかったな。クライブだ。クライブ、それが二代目シドの仲。覚えておく。よし、仕事は片付いた。約束通り南門に手を回したぜ。とはいえバンペイどもはあんたらが暴いた身内の不祥事の後始末に向かっちまったからさ、残った連中が面倒を起こさないように甘い汁を吸わせておいたよ。なら、その費用にはわしの金を当てておけ。取引場所で奴らに渡した金を帰り際にちょろまかしておっただろう。ありゃ、バレてたのか。あと、じいさんではなく、バイロン様と呼べ。感謝するよ、じいさん。こいつ！これを受け取ってほしい。そいつがあれば俺の仲間もあんたに手を貸す。ありがとう、ルボル。さて、うちのストラスで隠れ家に連絡してくれ。砂漠の耳ルジェナ・ダリミルがシドへの協力を再開したってね。オミア・ラステラン・トゥイサゲリス。これからもよろしくな、シド。いや、クライブ。俺はあんたを気に入った。こう呼ぶ方がしっくりくる。そろそろ南門を越えられるようになってるはずだ。世話になった。いいってことさ。気をつけてな。行きましょうか、おじさん。よう、クライブ。俺もさ、ある日のことだ。よろしく頼むぜ。じゃあな。肉切りナイフなんて作ったこと、まいったな。肉切りナイフなんて作ったことないのに。何か困りごとか。ええ、課題が難しくて。って、あなたはクライブさん。すみません、ぼーっとしちゃって。僕はサーバー、ルボル師匠の下で家事の修行をしています。実は師匠からある課題を言い渡されて困っていたんです。ダリミルならではの肉切りナイフを作ってみろというもので。ルボル師匠のことですから、ただのナイフでは認めてくれないでしょう。あのクライブさん、もしよければお願いがあるのですが。なんだ。肉切りナイフを作るのに力を貸してもらえませんか。わかった。ルボルは大切な協力者だ。その弟子の頼みというなら力になろう。よかった、助かります。それで
何から手をつける？そうですね、ダリミルならではというのが大事だとは思うんです。ただこれまで肉切りナイフを一度も作ったことがなくて、どこから進めればよいのやら。悩むくらいなら実際に使う人に話を聞いたらどうだ。何か手がかりをつかめるかもしれないぞ。さすがはクライブさん、確かにそうですね。普段肉切りナイフを使ってる人たち、ダリミルで働く調理人や職人に話を聞けば。そうか、彼らが求めるものこそダリミルならでは。ダリミルの人たちが使いやすいナイフならば課題に応えられるかもしれません。早速話を聞いて回りましょう。僕は宿屋の調理人を当たってみます。クライブさんは市場で話を聞いてもらえますか？いいだろう。それではよろしくお願いします。仕事で使うとなると肉屋と狩人か。話を聞いてみよう。クリスタル横流しの噂。フーゴ様のお城に匂いを嗅いでみな。もっちもちのパン。いらっしゃい。作る料理を教えてくれりゃいい肉を見つくろうよ。いや、少し聞きたいことがあるんだ。肉屋のあんたが肉切りナイフに求めているものは何かと思ってな。お前さん、鍛冶屋か何か？そんなところさ。肉切りナイフね。肉は部位によって硬さが違うのが厄介さ。肉屋としては筋だろうが赤身だろうが、どんな部位でも切れる鋭さが欲しいね。鋭さか。ありがとう、参考にさせてもらうよ。割れない壺。このままじゃ私の人生は終わ…どうしたらよいのだ。この大浴場には私の人生がかかってるというのに。何かあったのか？すまん、今は取り込み中なのだ。話なら後に。待て、その姿、お前さん、もしや傭兵か？だったら頼む、力を貸してくれ。話してみろ。大浴場の湯が急に熱湯に変わってしまったのだ。魔法で冷やそうにも追いつかない猛烈な暑さに。ここの湯は町の近くにある石灰棚から湧き出ているんだが、きっとそこで何かが起きているに違いない。私は客の対応に追われてこの場を動けん。どうか私に代わって調査してきてくれないか。俺が調べてこよう。ありがたい、引き受けてくれるか。湯が湧いている石灰棚は南門から出た先だ。このまま客を入れることができなければ大浴場が潰れてしまう。私の人生がかかっとるんだ。どうか頼んだぞ。港じゃ売ってない。釣り道路はいかん。見ろ、南門が開いておる。ルボルがうまくやったんでしょう。これでドレイクファングは戻れるが。お母さん、僕も魔法使いたい。クリスタル貸して。ダメよ、無駄遣いして壊したらもったいないでしょ。壺に皿。もっちもちのパン、精魂込めたい。恋人にあげたら喜ぶよ。最高。クリスタル横流しの噂本当だったんだな。道理で配給が少なかったわけだ。割れない壺。馬車の長旅もへっちゃらだ。
ウーゴ様の御用達。ダリミルはいいところでしょう。豊かで活気がある。おまけにフーゴクプカ様のお膝元ときた。何が起きてもタイタンが守ってくれますよ。じっくり焼かせたこだわりのパンだよ。お城の人にも売れてるね。フーゴ様のお城にも売れてる。あれだけおごらせておいて、はあ、一休み。ウーゴの手下でもね、金に明かせばデカルツしようと。水の一杯も出せないとは。香やろうそくも上等の品だよ。壺に皿。天にも昇るいい香り。割れない壺、馬車の長旅もへっちゃらだ。もっちもちのパン。肉屋としては肉切りナイフにはどんな部位でも切れる鋭さが欲しいね。恋人にあげたら喜ぶよ。クリスタルに怒らせてもらう。最高だったぜ。また来るよ。ねえ、ヒロとかさん、こっちでいいことしない？約束ね。お客様、申し訳ありません。大浴場は現在ご利用いただけない状態でして。稲子じゃ売ってない名品。釣り道路はいかが？壺に皿。どれも自慢の品ですよ。匂いを嗅いでみな。しびれちまうから。フーゴ様のお城にも卸してる絨毯だ。一級品だよ。じっくり焼かせたこだわりのパンだよ。ほら、食べに来て。クリスタル横流しの噂。
だけおごらせておいて、もう帰る。ひと休み。クリスタルがもらえるぜ。お母さん、僕も魔法使いたい。クリスタル貸して。ダメよ、無駄遣いして壊したらもったいないでしょ。これは自然の力。ダリミルはいいところでしょう。豊かで活気がある。おまけに風国プカ様のお膝元と来た。何が起きてもタイタンが守ってくれますよ。お城の人にも売れててね。クリスタル横流しの噂。最高だったぜ。また来るよ。次はもっと長く楽しみましょう。約束ね。ねえ、ヒロとかさん、こっちでいいことしない？何もかも戦のせいだ。俺らがザンブレク人ってだけでどいつもこいつも白い目で見てきやがって。ギサールの野菜が千切るだと？金が払える。したともめ金に任せてって。ひと休み。あれだけおごらせておいて、もう帰ってのかよ。やっぱり好みじゃないの。ごめんなさいね。
リスタル横流しの噂。本当だったのか。さあ、最高、最高級。つぼに皿。どれも自慢の品ですよ。お客様、申し訳ありません。大浴場は現在ご利用いただけない状態でして。香やろうそくも上等の品だよ。ほら。釣り道路はいかが？ウーモ様の御用達。割れない壺。じっくり焼かせたこだわりの天にも昇るいい香り。ウーモ様のお城にも下ろしてる。クリスタル横流しの噂。さあ、最高。恋人にあげたら喜ぶよ。もっちもちのパン。ベーコン込めた一品だよ。香やろうそくも上等の品だよ。何か用か。狩りの支度で忙しいんだが。ナイフのことで少し話を聞きたくてな。どういうことだい？新しい肉切りナイフを作る参考にしたいんだが、狩人にとって理想のナイフはどんなものだ？そうだな、皮ごと肉を切れるような丈夫さがあると助かるよ。皮むき用のナイフはすぐ傷むし、使い分けるのも手間なんだ。なるほど、丈夫さか。勉強になったよ。いいナイフができたら買わせてくれ。肉切りナイフに求められるのはどうやら鋭さと丈夫さのようだな。よし、サーバー。
伝えてやろう。なったら最後。